ザ・クリエイティブ、ボダムソンでございます。はい、僕このハイミツチャンネルで動画の制作とか、その他もディレクションとかもあらゆるクリエイティブ業を担当してるんですけど、今日もですね、元 TS のトップセールスで、史上最年少で本社に移動した僕の元同期の金藤さんがお話ししてくれます。甘いに誘われて、カブトどうも、才能の塊、金藤です。よっ、ありがとうございます。どうも。はい、今日もね、ナルシストでお送りさせていただいておりますということで、ね。いつも通りですね。アイコンのカブトムシですか、今日は。そうですね、大好きな曲です。あ、本当ですか。夏に聴きたい曲、ナンバーワンですか。ナンバーワンですね。あ、本当ですか。100回は聴いてんじゃないですかね。あ、めちゃめちゃ聴きますね。うん。まあ、ということでね、今日はですね、そんな金藤さんの甘い蜜に誘われたファンたちがですね、集まってきておりますので。カブトムシさん。どうぞ。でも少し背の高いじゃないですけどね、僕。あ、ほんまですか。だいぶ背の高いになっちゃう。何センチでしたっけ。187なんで。めちゃめちゃでかい。僕176で、そんなちっちゃくはないですけど、めっちゃちっちゃく見ますから。見えるね。ちびだもんね。おお、言うだもん。はい、ということでね、今日は金藤さんにですね、話していただきたいことがありまして、はい、前回ですね、販売促進グループ金藤さんがいらっしゃったエリート部署のですね、うん、事務所の一日っていうことで話いただいたりしますか。うん、じゃあですね、やっぱ海外販促となると海外出張が醍醐味なんじゃないかということで。醍醐味やな。はい、まあ、それでですね、金藤さんはその海外出張の時に何してるんやということをもうコメント6000件来てました。嘘つけ。いや、ほんまやね。全コメントでも6000ある。ほんとですか。はい、うん、ということで今日はですね、海外販促の金藤さんの一日ぜひ教えてください。わかりました。はい、では前回と同じように、はい、午前、午後、定時後、この3つに分けて話していくんですけど、はい、まあ、皆さんが、まあ、かけ離れ、皆さんのイメージとかけ離れている仕事なので、うん、どちらかというとその皆さんが知ってる職業に例えてちょっとお話ししていこうと思います。はい、はい、では出張スケジュールの午前を一言で表すならば FBIFBI ということでね。何言うてんすか。僕ね、その以前の動画で、はい、北中南米担当って言ったじゃないですか。おっしゃってました、ね、大陸担当ですね。もう大陸、北中南米担当っていう。もう地球儀で見えるという金藤さんのエリアが。その僕の担当の国にですね、はい、まず入るわけですよ。うんうん、で最初にやることが、うん、その国の事務所、営業所の、はい、環境がどうなってるかっていうのを調べるわけですよ。環境ですか。はい、例えば、はい、備品がちゃんとあるかどうかとか。机の上がちゃんと綺麗かとか、うん、あとはフードがちゃんとできてるかとか、すごい、まあ、細かいところで言うと、はい、営業グッズをね、うん、販促から送ったりするんですよ。加藤さんが作るんですよね。そうです。こういう資料を使ってくださいとか、こういうグッズ使ってください、はいはいはい、これを使ってお客さんに売り込んでくださいねみたいなグッズを送るわけですよ。ああ、そうなんですね。それが使われてるかとか、はい、おそこまで見るわけです。はいはいはい、でね、はい、なんで FBI かというと、どういうことですか。例えば営業マンとカバンとか見ていくわけですよ、うん、で、あれ送ったやつないなってなるとするじゃないですか。もう家宅捜査っすよね。もうチェックしていくわけです。なるほど。で、入ってないと、はい、すいません、ちょっといいですか。おう、この前送ったこの営業グッズ、はい、どうですか、使いやすいですか。おう、あ、めっちゃいいです。おう、絶対こう答えるわけですよ。本社から来てる人にね。なるほど、はい、怖いもんね、はい、あ、ありがとうございます。ああ、もちろんここまでの英語でね、はい、英語でね、そのちょっとした自慢いらない。英語で話すわけですけど、でもさっきあのカバン見させてもらったんですけど、うん、その営業グッズ入ってなかったですよみたいな。お、青ざめるやん。じゃあ、うん、青ざめるわけですよ。でも僕的には営業が売りやすい環境を整えるために送ってるだけなので、使ってないことに対しては別に何とも思わないです、うん、なんですけど、一応理由は聞くわけです、うん、例えば、うん、いや、その営業グッズは自分のお客さんの層にはちょっと受けないと思ったので、他のこの営業グッズを自分なりに考えて用意してるんで、これを使わせてもらってるんですよ、うん、ただ金藤さんが送ってくれたこれが合うお客さんには使わせていただいてますみたいな、なんかこの理由があれば僕も、あ、そうなんですねと、うん、じゃあそれを使って頑張ってくださいで終わるんですけど、例えば、いや、ちょっと入ってなかったですかみたいな、これが大半なわけです。そうなると、え、なんで使ってないんですかからちょっと詰めていくわけです。ちょい詰めや、はい、どうなんですか。
どんな積み渡すか、え、なんで使ってないんですかと、ほんだら、大抵、みたいな気まずそうにするんですよ。理由ないけど、はい、理由ないんですよ。それ外国人にするわけですよね。あ、もちろんです。なんなら10個上ぐらいの人とかにもします。こういう年下部下、年下、まあ部下というかね、まあちょっと立場的に、はい、立場的にちょっと難しいんですけど、うん、まあ言ったら担当エリアの営業マンっていうイメージなん で、うん、でまあ使ってほしいわけです、うん、で、なんか使いにくいところとかありました？うん、こうですよ。満面の意味でこう。あ、使いにくいとことはありました？会話風詰めや、はい、ここでね、理不尽なこと言っちゃう、マネージメント、うん、マネージャーっていうのはポンコツなんですよね。なんでかって言ったら、ここで、傾聴していくことで自分で、あ、使わなって気づかせてあげることがマネージメントなんです。あ、素晴らしいね。なんでここで掘り下げていくわけですよね、うん、あ、使いにくいわけでもない、なんか理由があったりしますか、いろいろ出てきて、そこを潰してあげれば使っていただけますか。なるほど。言ったらもう営業と一緒ですよね。クロージングをしていくわけです。そこにね、はい、秘訣しますから、内藤さんは。ほんだらこの詰めというか、傾聴していくことで、営業マンはこう思うわけですよ。あ、何の理由もなく、使ってなかったなと。間違いない。めんどくさい。それだけ。でも、よう考えたら、これは使えるぞと。これを持ってもらえれば勝ちなわけですから。なるほど。怒るんじゃなく、サトス、気づかせる、これが営業の仕事、マネジメントの仕事、マネジメントもできちゃう金藤さんって。そうですね、素晴らしい。というわけで、出張スケジュールの午前を表すなら FBI では、出張スケジュールの午後を一言で表すならば軍師。軍師というわけでね、なんすか軍師って。軍師ってボトムソーさん何かわかります？軍師はあれですよね、なんか軍の中の戦略とかを考える人ですか？おっしゃる通りです、ね、頭いい感じの。そうです、いいですよね、軍、はいはい、黒田官兵衛とかね、あ、軍師と言われてる、はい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 、つまりトップの人を下で支えるみたいなイメージなんですけど、うん、僕がやってたことって営業マンを下から支えて思い通りに生かしてあげる仕事、うん、思い通り、それは金藤さんの思い通り、僕も営業マン、なるほど、全ての、戦略を練るイメージですね。売れたですかね、例えば午後でやってたこと、軍師って言いましたけど、うん、やってたことで言うと、うん、営業マンに同行するわけですね、はい、で同行する前に、うん、報告書、うん、こんなお客さんに行って、うん、何時からこの商品を PR しますみたいな報告書があるわけです、はい、外出報告書っていうやつですね、うん、それを提出されて、どこ行くのとか、これ何のために行くのみたいなすり合わせを行った上で、その後もついていく、ここまでやってたんですね。だから結構その自分がやりたいように、僕が導きたいように指導もするし、営業マンが売れた方がプラスじゃないですか。なんでその全ての策略を裏で操るみたいなイメージですね。なるほど、はい、でもね、はいはい、これって結構英語やから難しくて、あ、そうっすよね。1個だけね、ちょっと苦い思い出もあるんですよね。あ、金藤さんにもあるんですか、そんなの、はい、教えてください。その反則入りたての頃、うんうん、フィリピン1回目出張行ったんですよ、うんうん、フィリピンに1回目出張行ったんですよ、その時に、まあ、営業同行しますよと、はい、で1軒目のお客さん、はい、ここは英語で、まあ、聞き取れて、はい、まあ、普通に答えてて、金藤さん、ここの技術的質問ちょっとわからないんですけど、うん、それを答えて、うん、ほんでその商談が終われば、ここはなんでこれは聞かなかったのとか、競合絶対いるよみたいな、なんで競合聞かなかったのとか、そこの営業の流れにおいてダメだったところを指摘して、次はこうやっていこうねみたいな PDCA、まあ、軽い PDCA を回すわけです。なるほど。でそれを回した後に次のお客さん行って、今度は次のお客さん何喋ってるか全く分からなくて、やばいやばいやばいと思って、うん、もう冷や汗だらだら書いてるわけですよ。聞き取れない。そう、うん、で幸い技術的質問僕に飛んでこなかったから、うん、もう無言で終わったわけです、うん、で、そうですね、フィードバック求められるんですよ、絶対に。そういう時って、うん、どうしよう、何か聞かれても何も聞き取られなかったと思って今度は金戸さん、うん、営業マンが言うわけです、うん、わ、やっぱりフィードバックくださいやと思って、うん、フィードバックねえぞと思ったらさっきのお客さんタガログ語でしたねとか、なるほど、危ねえと思って
もう英語あんまり得意じゃないんで聞き取れない英語やと思っちゃって。なるほど、ね、例えばねインド系の英語とか僕全然聞き取れないんですよ。全然だからその類かと思って、もうやっべーって冷や汗かいたんですけど、結局タガログ語やったっていう。なるほど、ね、そういうことがあったんだ。だから営業マンも、わかりましたみたいな、わかるわけないですよねみたいな。いや分かんなかったね。もともとタガログ語って分かってたよぐらいの感じでいきましたね。権威性を保つ、権威性を保つための反則ですから、はいはい、英語じゃなかったやんかみたいな。もうちょっといじるぐらいの感じでいきました。というわけでね、はい、出張スケジュールの午後を表すならば、はい、軍師。では出張スケジュールの定時語を一言で表すならば、総理大臣。はい、首相ですね。何言うてんすかマジで、ほんまに毎回。つまり、ああ首相の仕事みたいなことをしてました。どういうことですか。例えば、うん、午前、うん、営業環境チェックしますよね、うん、しますね。だからそれを全部まとめて、うん、そこで日本人だけで集まるわけです。そこの日本人っていうのは、うん、支社の社長と支社のマネージャーです、うん、つまり本社から行ってる人たち、うん、と僕ですり合わせ会議をするわけですね、うん。そこで午前の結果と同行するじゃないですか、うん、午後で、うん、それの結果、うん、それを話し合った上で、うん、今後どう進めていくかっていう施策まで決めていくわけです、はいはいはい、これつまり総理大臣ですよ。何国民からの民意を集めて、いやそれはでもにしても規模でかすぎる。民意を集めて次にやることを決めていくわけですよ。一会社のただの海外の営業所ですから。むしろもう総理大臣がサミットに出てるような感じです。ちゃうわ、絶対ちゃう。 G7 です。ちゃうと、ちゃうわ。で、G7 で、まあいろいろ決めていくわけですけど、うん、長期的なものであったりとか、短期的なもの、うん、営業活動でこうやって売っていこうとか、うん、長期的に新商品がここに出るから、うん、それまでの既存商品はこれだけ売っていった方がいいですよねとか、うん、この商品は拡販していきたいと。うん、でも、うん、一番狙いたい客先、まだ、開拓できてないんで、ここに新規で当たっていってくださいとか。完全に戦略ですね、はいはい、訪問何件かけてくださいまで決めます。すごいね、はい、でそこですり合わせが終わるじゃないですか。ほんだら、うん、日本人だけで飲みに行くわけですよ。出張と思うとね、これがね醍醐味ですよね。めっちゃ羨ましい。めちゃくちゃ楽しいんですよね。どこの国ですか。カナダとかですね。あ、めっちゃいいやん。しかも日本人で行くわけですから、うん、すごい全部知ってるんですよね。美味しい店であったり、はいはいはい、あとはこういう観光地があるであったり、いいね、全てね案内してくれるんですよ。旅行やほんまに。めちゃくちゃ楽しい。会社のお金で行けるわけですよ。海外旅行できるわけだね。はい、いいね。逆にでも出張ってなったら営業も楽しいんじゃないですか。やっぱり僕もやってましたけどね、あの高知県。あ、高知県ですか、はい、高知県ってでも自然多くてめっちゃ良くないですか。まあそうですね、なんかこう四万十川とか。めっちゃいいよ。まあそんなにめっちゃいいよ。なんか涼んでましたけどね。あ、はい、いいな。はい、何ですか。あ、僕ナイアガラ。マウントナイアガラの滝ですね。もうええですもん、1位です。もうすごいわけですよ。ナイアガラの滝バーッと入ったらもうしぶきが気持ちいい、気持ちいい。もうマイナスイオンに包まれるわけですよ。そんなの気持ちいいというコメントないけど。気持ちかったわ、あそこ。あ、そう。でもスケールが全然違うからね。足元が、うん、ええですもん。でかさが違う。向こうにだってアメリカ見えてるから。あ、そういうこと。すごいよ。あ、向こう岸がアメリカ。向こう岸がアメリカ、すごい。国境やから。あ、そうなんですか。そうそうそう。へぇ、アメリカーって感じ。いや、するか。しかも橋があんねん、間に。へぇ、そこが通過になってる。あ、そう。ここでパスポート渡して入っていくみたいな。へぇ、アメリカに行ける。アメリカに行けるみたいな。すごいね。まあ行かなかったんですけどね。まあまあ、それどうでもいいですか。申請がいるから。いや、どうでもいい。申請いるから行かなかったんですけど、もう向こうに歩いてアメリカに行くところに行けるわけですよ。ね、島国に住んでますからね、我々。ね、考えれなくないですか。体感できないですよ。歩いてアメリカですよ。すごいね。マイナス4に包まれてアメリカ行けるわけですよ。いやいや、もう次行けるでね。あ、まあ出張の楽しみといえば、はいはい、その後ですよ。あ、ホテルで何するかとかね。ご飯とかね。ご飯とか。まあでも高知ね、僕行ってたんですけど、はい、やっぱ一人で行くんで、あ、まあ、別に遊ぶとかなくて。なるほど、ね、ホテルでご飯食べてなんかパズドラしてましたけどね。パズドラか。あ、まあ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 、でも楽しいよね、パズドラ。楽しい。楽しいよね。
僕カジノしてたから。全部のちょっとずつ取ってるよ。あのナイアガラの横のでかいホテルのカジノやってましたね。カジノがついてるのホテル。ついてるついてる。ええー。まあ言ったら、うん、ラスベガスとかもさ、うん、ホテルの下がカジノになってるじゃないですか。あんなイメージですね。あ、そうなんや。まあめちゃくちゃ負けましたけど。あ、そう。12万ぐらいあります。出張の金全部飛んでた。あ、全然飛んでます。豪華やな。豪華に負けました。そうですか。でも、はい、結局それが思い出ですからね。なるほど。出張中に行けるっていう、やっぱり楽しかったですね。いいですね。特権ですね、やっぱり。特権です、はいはい、というわけで、はい、出張スケジュールの提示後を表すならば総理大臣。はい、というわけでね、はい、さんに海外反則の出張の一日ということでお話しいただきました。はい、羨ましかったです。羨ましかったですか。羨ましかった。まあでも、はい、職業で表したの分かりやすかったかなと思いますね。いや、あんまね、その感じはなかった。FBI 軍師首相ですね。まあ、時間帯によって全然職業がまるで違うと思うんでね。七変化ですよ。はい。はい、まあね、多分ね、この動画見てくださってる方に、就活生の方も多いと思うんですけど、はい、残念ながら、ほとんどは僕の営業の一日の同じことです。金藤さんは多分同期200人ぐらいいる中でマジで1人とかそうですね。その1人が金藤さん、僕たちの代では、うん、あれということでかなりレアな人材です。若手ではまあ経験できないことはさせてもらいましたね。せめてね、はい、10年ぐらいいないとっていう感じですよね、うん、間違いないです。はい、まあ、ということでこのチャンネルではキリエンスで学んだ営業術や、仕事ノウハウに関して発信していきます。なのでいいと思った方は高評価、そしてチャンネル登録お願いします。もまあ、毎回言ってるんですけども、トップセールスの金藤さんがですね、営業ハンドブックを作ってくださいましたので、はい、そちらをですね、ぜひ概要欄からダウンロードしてください。はい、はい、それではですね、また次のアイニズチャンネルでお会いしましょう。